テルにも触れてはならない秘密があるのだ。秘密を握った者は決して許されることはない。次回メーテルの秘密、ご期待ください。秘密。お前の秘密は全て記憶させてある。命の終わりを告げる風が。旅をしてほしいの。私はメイテル、時の流れを旅する女。私がパスをあげましょうか。私も一緒に連れてってほしいの。お願い。
をつかみ取る時だ。今回の旅は楽しかった。左道をお願いします。今の英雄星野哲郎。メーテル VS エメラルダス。行くわよ、エメラルダス。メーテル。やるな、メーテル。決着の時だ。メーテル。覚悟するのはあなたよ、エメラルダス。エメラルダス、私の勝ちよ。左道をお願いします。時の流れを旅する女、メーテル。メーテルの秘密。鉄のマシンを破壊するわよ。ありがとう。助けに来てくれたのね。旅をしてほしいの。連れてってほしいの。